なんだこいつ。綺麗にね。めっちゃダマになった。これからです。こんな感じにまでなりました。じゃあバームクーヘン作り開始しますか。はい。ちょっと無理か。これじゃ狭すぎ？いやでもそんなもんてか油で弾けちゃってどんどん垂れてくわ。垂れちゃうから回さないといけない。これいいよ。もういいんじゃないか、もしかしたら。頭に火花がこれやばいんじゃない？大丈夫大丈夫大丈夫。あ、そうですけど。手袋する？そうね。そうですね。ご飯を置いてる。うん。お願いします。番号段ボールの中。
変なのできちゃった。なんだこいつ。いける？バームクーヘン完成しました。見た目はいいけど。アルミホイルごとスッてできない？水はできないのかな？血入れた。まあ大学切るし。なんかそれだけ見るとなんだろうって感じになる。謎の生物だ。まず蜂の食えなそうなところを切っちゃうか。ちょっとここに空気とか穴が開いちゃってます。真ん中切っちゃうんだ。あ、でもいい感じ、いいんじゃない？ちょっと薄すぎたかもしれないけど。と思う。割と触り心地いい。よかった。しっとりしてる。このままガブっていく？切る一応。油使ってないからね、多分パサパサしちゃうとか硬いとかあると思うけど、しっかり炭が混ざったバームクーヘンができてる。香ばしすぎだ。10年越しでレビンジができた。10年以上だった。完成。この子が一番綺麗だね。端っこ食っていい？いいね。うん。